えいえいえい、俺あだ名は守る。俺以外と約束守る。バラバンババンバ。あばら骨のサンバでおなじみの脱いで守るです。よろしくお願いします。マップは遊園地で、これは占い番ですね。占い番のオフェンスの立ち回りですね。この試合は、何したっけな、タックルいっぱい決めて、割とキャリーした試合です。で、なんだっけな、あ、そっか、相手が鹿か、相手が鹿で、で、傭兵さんが一発食らっちゃいましたね、チェーン食らった後に。で、この後、次のチェーンのクールタイムが溜まった瞬間に傭兵さんが殴られちゃって、どうしたんだっけ？ちょっと、この解読進捗だと、どうあがいても、良くて負け、普通にやつで負けっていう展開になっちゃうので、ここは割と強気に読みタックル決めに行きます。で、このダウンする瞬間を狙って、ハンターの死角から、タックル入れます。で、めちゃくちゃ長いわけじゃないけど、そんな短いわけでもないので、結構伸びるかなって思ったんですけど、ここでチェーンに掴まれちゃって、で、次、粘着行きたいなって思ったんですけど、これどうするんだっけな。多分粘着ミスっちゃうんですよね。そのチェーン振ってんの全然見えてなくて、ここで1.5食らっちゃって、で、僕が救助、あ、ボロ隊で救助するってなったら、僕が確定球に行くか、冒険家が行くしかないっていう状況になっちゃいました。ただ僕最初から4-2狙ってたので、割ともう強気に行かないといけないなっていうので、結構攻めてたんですけど、ここで VC 繋いでる妻子の子が一緒にダブキュー来てくれて、で、この、なんて言うんだろうな、最初を殴った攻撃硬直プラスでタックル入れることで、もう無理やりにでも傭兵のチェイスを伸ばさせるっていうことをしてます。で、ここで僕にタゲが向きましたね。タゲが変わったので、で、このチェーンは、チェーン避けはたまたまです。で、ここで残りのボール使って、板間まで行って、で、ここは読み勝つんですけど、次で読み負けちゃって、ここでダウンですね。ただまあタゲは変わったんで、傭兵の治療さえできればまだなんとか、救助とかもできるし、っていう風な状況です。ただ傭兵の方が始発を回していて、立て直しができていなかったので、っていうのと、冒険家が割と遠くにいたっていうので、結構救助が厳しくなっちゃってますね。特質なんだっけ？特質わかんないですね、ハンターの。ちょっと今あれなんです。なんだっけ、ゲーム音聞こえてないんで、ちょっと何したか分かんないんですけど、多分今傭兵ダウン取られました。で、僕救助されてボロ隊がついてて、で、僕のボールがもうアイテムがないので、一回箱を漁ってお茶に遅くかなって。で、そうだ、冒険家が解読して助けに行くって言ってるんですけど、絶対に冒険家じゃあの距離から救助っていうのは間に合わないので、私を助けなくていいっていうチャットを打って、で、この時に僕あれなんですよ、箱から半分のボールが出て、で、鹿が離れてるっていうのも、その VC 繋いでる子からあれがあったので、妻子の子から連絡があったので、その速攻でボール使って、めちゃくちゃギリギリですね、めちゃくちゃギリギリ救助入れたので、ここはあれですね、喜びの立ち尽くしってやつですね。ここはあれです、喜んでます、救助間に合って で、冒険家の方が今伸ばしてくれてるので、その間にオフェンス傭兵で立て直しに入って、で、正直ここはもうなんか傭兵から治療した方がいいとかっていうのを厳密に言えばあるんですけど、まあまずこっち来ないだろうっていう読みで、もう無視してオフェンスから治療してます。で、ここで、いや、この冒険家の方のチェイスがでかかったですね。その
みんな立て直せる、みんなっていうか、オフェオが立て直せる分だけのチェイスを伸ばしてくれたので、で、祭祀の暗号機も上がる。で、あとは新規1台ですね。新規丸々1台をその一緒に1回だけ回すっていう感じになって、で、ロングもあるので、まあまあ最悪打開はできるっていう、傭兵にここに飛ばれても。でもここを3人でガン回しして、あとどうするんだっけな、ここら辺で冒険が捕まっちゃうのかな。あ、そうだ、ここで冒険が捕まるんですね。ここで冒険が捕まって、で、自分はロング通って救助に向かいます。で、こっからもし瞬間されても面倒くさいので、割と即救助のふりをして、で、もうそのこっからどこにも行かせない立ち回りっていうのかな。ここで救助入って、もう寸止めなので、あとはその冒険家の通電タイミング次第って感じになってきました。で、これチェーン食らったので、もう多分ハンターさんも寸止めできてるの気づいてて、で、チェーンだけでダウンさせようっていう多分あれなんですよ。ただ確か4割は間に合わせてるはずなので、ここで仲直り潰してくるのは割と目に見えてるので、ここで変に粘ってぐだるよりは通電させちゃった方がまだ可能性あるのかなっていう。こっからまた救助挟んで、で、チェーンで仲直りを潰してっていうのになると、割と自利品だし長引くので、ここで通電させて3逃げできればいいなっていう。で、ここはそのゲート前してた、ゲート前待機してたっていうのもあって、ギリギリ間に合って3逃げです。紳士淑女の皆様、この度は弊チャンネルの動画をご鑑賞いただき、誠にありがとうございました。良ければ高評価、チャンネル登録をお願いいたします。また、他の動画もおすすめとなっておりますので、ぜひご覧ください。それでは、あなたのランク戦がいい結果で終わることをお祈りしております。人知を尽くして天命を待つ。どうか神のご加護があらんことを。